もうちょっと頑張れ日本。取られた？取られた？本番プレー。取られた？ああ、歌ってるな。こういうのどう？いただきまーす。肉だと思ってとったらパンなんだよ。でもこれもう食っちゃうね。おお、もう具ないです。ほら、もうあとプルプル。家に帰れる。よし帰ろう。よし、お前ら重大発表がある。帰ろう。よし帰ろう。浄水やるぞ。バカだろ。よし、浄水作るぞお前ら。あれ上がるわけがないでしょ。よし、じゃあご飯ですね。はい、まあこちらのキアをですね、まあちょっとこんな感じでこんだけやります。はい、分量で入れちゃいますからね、こっちはね。もう大丈夫かやってよ。ちょっと待ってな。ちょっと増やしてみようか。それ入れるの、それも多すぎるとしたら。これ多すぎる。甘いか。こっちは多すぎるかな。多すぎる。うわいや当初予定してたよりはるかに大きい。何がなんだろう。これ多分ね、もう相当あると思うよ。じゃあちょっと当てみましょうか。いくぞー。うわー、結構弱いな。なんか焦げ臭くね。焦げてるだろう。ああ、もう。待ってろ。ああ、絶対焦げてる。これはもう食べる。よし、じゃあみんなでいただきます。あっけお前もうそこに出てきた。おーや、そうか。やべえ。結構そこ、ほらもうゴール近いよ、本当に。あれもしかしてゴール近い？ゴール近い。とかして。やべえ、やっとゴール見えんじゃん。やべえね。やべえ。ほんともう、終わりじゃん。すげえ。ほら見て。やばい。終わりだ。やった、ラストだ、ラスト。完璧になりましたね。あれ？一つ目を。よかったよ、これの量だっけな。ちょっといろいろと桁が違うよね。山盛りにされてからお前らもっと俺に力を。ラストラストだ、いけ頑張れ。じ
ね、違うよ。あと行くぜ。行くぜ。行くぜ。おいしい。はい、この通り完食でーす。まさかできるとは思わなかった。